パチンコの中のバイト。この台に決めた。あれ、今なんか音が変だったような気がするな。危ない危ない、今日風邪気味なんだよね。なんだ、気のせいか。やばい、大きいくしゃみ出そう。ハクション。何今の音、プレミア？